普通の名古屋駅8両3分遅れ約3分、名古屋駅手金まで3分遅れた分名鉄次に鉄道弁出場します。名古屋駅で青波店新幹線東京で関西で近鉄にも接続します。以上。名古屋駅が到着します。黄色い点字ブロックの内側までお下がりください。この列車は8両編成です。この列車は各駅に停車します。次のバス発の南大沢で2008年2分のさ三菱大沢で今度始めるのは三菱線の南大沢高架と言います。現況後それが来年に引退するのかです。1996年から2014年かけてが前回と2014年から高架と言います。公設化定期選手になる税罰の車両です。美大での無用地から港へ向かうやつですね。
番線の電車は東岡崎方面の急行攻撃です。先頭自由東岡崎の上には本日は通常運行をありがとうございました。ご利用です。お忘れ物をなさいませんようお降りください。普通弥富行きです。神宮前、金山、山王、名古屋の順に停まります。1番線の電車は名古屋、対馬方面の普通弥富行きです。神宮前、金山、山王、名古屋の順に停まります。発車します列車10時47分発普通列車名古屋行きです。この列車は8両編成。この列車は各駅に停車します。名古屋までこの列車が先に参ります。
内側までお下がりください。この列車は8両編成です。この列車は各駅に停車します。名古屋までこの列車が先に参ります。基調によって名古屋選抜の2代目偉そうの前回とやつ来年以降引退する見込みです。日本独自の自由があるんです。
の列車は8両編成です。次は名古屋です。3年100回を批判して3年のみたいな。2番線から列車が発車します。ご注意ください。金丸で作別します。山ではさらに筋肉の出てきますこれ金丸で作別します。3分遅れたら出てるんですよ。出ないんで、金で3分作業していきます。1番線から列車が発車します。ご注意ください。
その通りです。今どうでもいいんです。前はオレンジだったから今はブルーのプリンだった。一旦出ると思う。